風が強いので耳栓をして寝ます。今8時。もうちょっと寝ようかな。なんか霧みたいな雨が降ってる。海も穏やかだけど昨日よりちょっとだけうねりがあるかな。寒くね？寒い。この霧みたいな雨が普通に降ってんだよ、雨。そうなんかタンクってまだある？変えた？変えてないよ私。漆黒の牛。四国明治っていうのがあるんだ。なんか寒いな。18度って書いてあるけど、なんか上がらない。寒いし雨降ってるし。ほうれん草ってさ、一番上？ちょっとの上ぐらいじゃん。あ、今日は雨です。ローソンに寄ってどっか行くか。で、なんかするか。どっか行ってなんかするか。なんかちょっと寒いからさ、ヒーターつけよう。18.7 度か。ヒーターつけたけどやっぱり移動することにした。とりあえず移動かな、今日は。ここは。ここに。エンジンのかかりも OK。ありがとうございました。ありがとうございます。で、鳥に行った。あそこで待ってんだよ、鳥がずーっと。ここはね、いいところだね。よかった。やりきれなかったけど。そうですね。原発なのかな。原発の看板があって。で、ここが。こっちも。キララ館。すごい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 。人懐っこい。ね、こっから多分餌あげれるんだよ。ほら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 。ここにこうやったらさ、めっちゃ反応してきた。ほらほらほら、すごくない？これどうやったら、よくから水出てこないね。あ、なんかこの底にいるやつかわいい、こいつ。なんかこいつよく見る。でもなんかミキャンって言うって知らなかった。すげえ。これなんか白い。なんか白いのってグレープフルーツみたい。全部ストレートだよ。ドストレートだよ。無添加のドストレート。これ分担系だから、これも多分さっぱり系だ。これ強化にしようか。この白いやつ。たまたまできたやつめっちゃあるやん。この清美さんが大元ってこと？清美すごいね。清美めっちゃ。清美がハブになってる。お魚シアターがある。すごいよ。トイレもあって、作業場もあって。ラーメンじゃねこれ。お腹すいた。
だ。道の駅あれレストランとかなかったから。札幌ラーメンもね、札幌一番もね。2回連続で失敗してんだけああ、それ怖い。うわー、赤い。あ、これさ、みかんを食べさせてますっていう卵なんだけど。みかん食って赤くなった。ああ、なんかめっちゃ赤い。できました。はい。いただきます。うわ、この卵やばいよ。超濃厚だよ。本当だ。やばい。うま。これ線抜いたら閉めらんなくね。戻す。もう一回はめるしかない。うわ、開いた。おお。いい匂い。うん。氷管って書いてある。氷管。このラベル佐田岬じゃね。そうそうそう。まさにここで取れた。いただきます。うまい。爽やかな。あ、うめえ。めっちゃうまいね、これ。めっちゃうめえ。これごくごく飲めるやつ。グレープフルーツにちょっと甘みが加わった感じだね。これはうまいわ。これはうまいですね。これはうまいわ。やばい、うまい。結構大丈夫かも。うん、なんかさっきグッて押したらパチンって言ったから戻ったね。お世辞抜きでうまい。コーヒー券。めっちゃ霧になってんだけど、トイレもあるしね。なんか読書コーナーもある。テレビもある。最強すぎるわ。パソコンのバッテリーが尽きた。さあダンディー。渡り鳥なんだって。ああ、尻尾が半島の形してるので、あれが灯台。ドライブ頭が佐多岬の幸せ探し。一人旅動画が2個まとめて完成したっていう偉業を成し遂げた。ちょっとアウトドアかではかどらなすぎるけどね、インドアではかどって1時24分、なんか暇だからさ偵察しようか、その辺。先週しててもね意味ないからね。今キリがいいし。お腹すいた？おかしくない？さっきラーメン食ってその後しかもなんかピーナッツ吹いてな。ほらこれちゃんと機能してるよ、このニス塗りが。濃霧注意報出てた、さっき見たら。なんか展望台、展望があるかわからんけどこの霧だからとりあえず展望台行ってみる。だって暇なんだもん。展望台の後ちょっとなんか波スポットを見てみます。疑惑の波スポット行ってみる。そうそれでさ、もしさ極上だったらやろう。やろう。徳島とかも多分アウトだった。そうだね。ヒットしますって、船に。こういう時な、サーフスポットあればはかどるんだけど、天気が悪くてもサーフィンは避けない。あんま見えない。なんだけど、尾根道なのかね。右？なんか急に登り。すごい霧ですね。展望できないことは明らか。いや、分からんよ。そこだけ霧がないかもしれん。明らかだ。白い。あれ？ついたのか？違う。ついたげ。これだ。これ？権現山。これが駐車場だ。よっしゃ。着いたぞー。GGY じゃん。ほら、GGY。あのね真っ白ですよ。
とんでもない視界だね。何メートル？正直に言わせていただくと何にも見えないっていうね。何でも見えん。これサムネ撮る？海の方へ。南側だね。すげえ綺麗じゃん。うん。めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗だ。なんか意外と道が結構広いんだよね。赤い橋。うん、道はめっちゃちゃんとしてる。あ、なんか細い。ああ、もう予告してください。なんか最初こういうなんか特徴的な石垣があるね。ここ？もしかして。これ。おお。でもさ、ちょうどさ、波乗れそうなポイントでさ、うん。消波ブロックがあるね。ある。なんであそこにあるんだっていうところにある。でもさ、うねりあるね。うん、ある。うねりあるよね。あの消波ブロックがなかったらできるんじゃないかって思える。昔は消波ブロックなかったのか。なんか水害がもしかして起こってしまったのかもしれないね。このところに。岩風呂。岩風呂？本当だ。岩風呂大人200円、子供100円。誰に薬？マジ？岩風呂入れちゃう。台風スウェル来てるよ。こんなところに。こんな奥地まで。おお。サーフィンは無理そうだな。でもこの消波ブロックがあるから。おかえり。南側いいな。南側でなんかさ、いいスポットないかな。北側多分ね、風食らってんだよね。できれば釣りしたいんすよ、釣りを。伝説の佐田岬だよ、だって。知らんけど。南側にね、結構ないから落ち着ける場所が。もう当初からの調査済みの場所に行くわ。でさ、風と反対側向けば多分釣りも不可能ではないはずだから。よし、じゃあとりあえず風呂。まだ2時半ぐらいだけど。ちょっと今事件が。なんかガタガタするなって思ったら、タイヤのナットが緩んでた。私びっくりしたね。これ超怖いんやけど。このまま多分温泉行ってたら、かなりやばかったよね。いやー、気づいてよかったね、ほんと。よかった。あと十字レンチを持ってたことがよかった。それで全力で締めた。後でガソリンスタンド行ってトルクでちゃんとしたトルクで締めてもらおう。4本全部緩んでたね。今回タイヤ交換した時さ、トルクレンチ忘れちゃったから、手で締めてたんだよ。やっぱダメだね。十字レンチだけでは不十分ということだ。増し締めしよう。怖い。一発前に。建て替えたとか。なんかここは跡地みたいになってる。精神的ショック和らげよう、温泉で。お願いします。新築。
かこの温泉建物建て替えてたからちょっと調べたら火事で燃えちゃったらしくって、それで建て直してたらしいです。今は仮営業でなんか受付が仮の感じがしたけど、風呂と脱衣所はもう完全に新築で最高でした。気持ちよかった。ごちそうさまです。4月1日からオープンしてたらしいからずれてたらセーフ。あ目的地に行くんだけど、その手前のガソリンスタンドでホイールナットを閉めてもらおう。閉めてくださるかな。お願いします。痛そうだね。いやーよかった。仕上がった。タイヤが仕上がった。いやーこれで一安心。ガソリンスタンドの人に何か釣れてますかって聞いたら、何も釣れてないって。何ちょっと前までサバが釣れてたらしいんだけど、釣れなくなってアジもいないって言ってた。まあやるけどね、やってみないとわからない。分からん。いきなり活性化しだすかも。そう、今日からいるかもしれないっていうね。こんもりした緑目指してる。そう。無料のキャンプ場もあるらしいんだよ。昨日みたいな感じで。キャンプ場は使わずに駐車場で車中泊をさせていただきたい。そうですね。なんかゴールデンウィークと夏休み期間は有料らしいんだ。ここ P だ。ここが駐車場で菅公園。菅公園というところで。これなんだろう。めっちゃみかん落ちてんのウケる。群れの前を通したけど何も反応しないな。なんだろう。なんかいるんだよな。お、引っかかった。お、サヨリだ。サヨリの群れか。サヨリの群れだった。サヨリが一匹だけさ、偶然引っかかったんだけどさ。お、ちっちゃい。でもさばくのめんどくさいし、あれだな。こいつ釣りの餌にしてやろうか。ニンニクを刻んで、森文醸造さんでゲットしたこの秘蔵味噌を使ってみようと思います。めっちゃいい香り。深い香り。瀬戸風ポーク。キャベツもパリッパリやな。これはるかっていう品種のみかんです。こうスッて切れる。うわー、めっちゃ爽やかな香り。でちょっとサラダに入れてみてもいいかなと思ったんだけど、1個食べてみようかな。なんか色的に酸っぱいのかなと思ったけど、めっちゃ甘い。結構甘いです。この味噌はかなり焦げ付きやすそうなので、玉ねぎを敷いた上にこれで焼く。
成。地元のおっちゃんとすれ違ったんだけど、アジは6時半からだって言ってマジか。た。うん。今何時？今6時ぐらい。だから俺これ食ったらもう一回行こう。深いところいるよって。でーん。豚味噌？そう。秘蔵味噌。森文醸造。森文さんの。いただきます。うめえ。豚は瀬戸風ポークみたいな。この四国の豚。うめえ。そしてさ、このサラダにもね、みかんを入れてみた。はるかっていう品種のみかん、結構甘かった。うますぎるわこれ。うまっ。ニンニクも入ってんね。スプーン必要なやつだね。秘蔵味噌だよ。秘蔵味噌汁がこうなりました。秘蔵。でもあらかじめ拭いといたからもうきれいすぐよいしょ。風強っ。なんか来てる気がするのは気のせいかな。来てるって。絶対なんか来てるよこれ。絶対になんか来てるってこれ。引いてるもん。よっしゃ。アジ来たー。アジが釣れたー。アジゲット嬉しい。月がめっちゃ明るい。この辺も街灯少ないけど結構明るい。タツオはね、多分その奥の方にいると思うんですね。本命が釣れた。アジ？うん。ほら、一匹だけ。いいじゃん。これ結構いいサイズじゃん。うん。やった。何に食った？熟成？熟成。熟成に食った。うん。これあと2、3匹釣れたらもう満足なんだけど俺。ただその後一向に反応がない。かわいい。あ、光に反応したのか上にピコピコして苦しいのか。ごめんな。なんかやっぱ風強くできんことはできると思うんだけどやりづらそう。いかついやついる。池ミュージックかけて寝てんの。このまま寝るかアニメ見て寝るか二択だな。今9時ぐらいしてたもんね。風さっきより強まってる。今日の釣果はアジとサヨリが1匹ずつ。寝るか。風がどんどん強くなってる。風が強いので耳栓をして寝ます。おやすみ。あおやすみ。